厳選クラシックチャンネルへようこそ。クラシック音楽好きのなこです。今日は初めてモーツァルトを聴く人のためにモーツァルトの人生代表作功績を10分で紹介します。モーツァルトは音楽史上最高の天才作曲家と言われています。モーツァルトは1756年にオーストリアで生まれました。モーツァルトは古典派という時代に活躍した音楽家で、15歳ほど年下にはベートーベンがいます。生まれ年で見るとバロック時代のバッハと後期ロマン派のブラームスのちょうど間あたりにモーツァルトが位置します。モーツァルトは幼い頃から神がかり的な音楽の才能を見せた天才音楽家でした。鍵盤楽器はもちろん、習ったことのないバイオリンまで簡単に弾きこなすほどでした。モーツァルトはわずか6歳からヨーロッパの主要都市を巡り演奏活動をします。モーツァルトの才能に皇帝や国王たちまで大喜びし、モーツァルトはヨーロッパ各地で名声を獲得します。8歳でソナタ、9歳で交響曲、12歳でオペラを作るなど作曲能力も驚異的でした。しかしその才能ゆえに周囲からの嫉妬に遭うなど苦労も多く、決して順風満帆とはいかない人生でした。またこの時代は音楽家の働き方に大きな変化が起ころうとしている時代でした。それまでは音楽家は教会や宮廷に仕える職人的、使用人的働き方が主流でした。音楽家は雇用主である教会や王侯貴族たちのために音楽を作っていました。しかしこの時代、ブルジョワジーと呼ばれる富裕層の市民が台頭し、そうした市民のための音楽会も開かれるようになっていました。また楽譜の出版も活発になり、自作曲を広く発表するということもしやすくなったのです。こうした時流に合わせ、特定の雇用主を持たないフリーランス的な働き方がまさに生まれようとしている過渡期がモーツァルトの時代だったのです。モーツァルトはこの時代の狭間で自分の働く場所、働き方を模索していました。しかし素晴らしい才能を持ったモーツァルトは、なんとわずか35歳という若さで亡くなってしまいます。それでもその短い人生の中で、モーツァルトは全てのジャンルで大傑作を残しました。作品の幅、内容、数、スピード、どれをとっても最高峰の作曲家だったモーツァルト。同時代に生きた作曲家のハイドンは、モーツァルトの早すぎる死の知らせを受けて、これから100年経っても世界はこれほどの才能を得ることはできないだろうと言葉を残しています。モーツァルトの音楽には音感が極めて美しく、透明感を感じる作品が多いです。春のような喜びを感じる曲でもどこか物悲しさがあり、暗い曲の中にも一筋の光を感じるような不思議な魅力があります。そんなモーツァルトの代表作は数えきれないほどあるのですが、今日はその中でも各ジャンルから特に耳なじみのある10作品をご紹介します。まずは交響曲から3曲です。1曲目は交響曲第25番です。ショート短調という愛称のついた名作です。実はモーツァルトの交響曲に短調の曲は2曲しかなく、そのいずれも都短調なのです。もう一つの都短調の交響曲は交響曲第40番です。こちらは大都短調と呼ばれる名作です。続いてモーツァルトが最後に残した交響曲第41番ジュピターです。壮大で王者のような交響曲ということで、ジュピターという愛称がついています。続いて協奏曲から2曲ご紹介しましょう。まずはピアノ協奏曲、今日は第21番をお聴きいただきます。
モーツァルトはピアノだけでなく様々な楽器を独奏楽器として置いた協奏曲を作っています。例えばこちらはホルンのための協奏曲です。ホルン協奏曲第1番です。どこかで聞いたことのあるメロディーですね。宗教曲からも名作をご紹介します。まずは死の間際まで作曲を続けていたレクイエムです。未完に終わった作品ですが、今も大傑作として愛されています。そしてまさに天国的な美しさを持つ名曲、アベベルムコルプスもお聴きいただきましょう。さらにオペラからも2曲ご紹介します。まずは大ヒット作でもあったフィガロの結婚です。もう一作品、魔笛もお聴きいただきましょう。これは夜の女王のアリアと呼ばれるファンの多い作品です。最後に管弦楽曲もご紹介しましょう。アイネ・クライネ・ナハトムジークは耳なじみのある名曲として愛されています。気になる作品は見つかりましたか？モーツァルトが残した音楽史上の功績はたくさんありますが、最も大きな功績の一つとしてよく挙げられるのは、すべてのジャンルに数多くの傑作を残したということです。クラシック音楽のジャンルには、交響曲、協奏曲、管弦楽曲、室内楽曲、独奏曲、オペラ、宗教曲、歌曲など、様々なジャンルがあるんですが、モーツァルトはこのすべてのジャンルにおいて極めてクオリティの高い作品を残しています。これはクラシック音楽史上を見渡しても、モーツァルト以外の作曲家ではほぼ見られないことです。とりわけ交響曲とオペラというこの2つの大作のジャンルに傑作を多数書くというのは本当に難しく、他には類を見ません。しかも作曲数も圧巻です。モーツァルトは35年という非常に短い生涯の中で600曲もの作品を作ったのです。ある曲のジャンルにおいて質の高い作品を多数残すということは、そのジャンルそのものの芸術的価値を高め、洗練させるということにつながります。モーツァルトの作品はクラシック音楽のあらゆるジャンルのレベルを底上げしました。そして後世の音楽家たちによってさらなる傑作が生み出される源泉となったのです。最後にモーツァルトの名言をご紹介しましょう。音楽というものは決して耳に苦痛なものではなく、耳を楽しませるもの、引きつけるものでなければなりません。今日この動画を見てもっとモーツァルトについて知りたくなったという方は、概要欄に記載しているこちらの動画、モーツァルト生涯と名曲、早すぎる死、大作曲家の人生と傑作を濃厚解説をご覧ください。今日の動画が面白かったという方は評価とチャンネル登録をお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。ブラービー。